2023年1月1日、今年の初詣は島根県出雲市にある出雲大社に参拝に行ってきました。参拝後に日本三大そばの一つ、出雲そばを食べてきました。そば丼食堂サンタ。サンタさんは出雲大社の大駐車場前にある店です。石臼挽きの国産そば粉10割で作る正統派のそばのほか、出雲おろち大根を使った冬限定メニューやラー油を使ったつけ麺など変わり種も楽しめます。丼とのセットメニューもボリューム満点でおすすめです。今回は割子そば3段を注文しました。島根県の郷土料理、出雲そばは日本三大そばの一つに数えられており、そばの実を引くときに皮ごと引くため麺が色黒でコシがあり香り高く、また栄養価にも優れています。島根県には多くの出雲そば屋さんがあります。老舗の歴史ある伝統の味から新感覚のこだわりの味まで、店ごとに異なる味覚をお楽しみいただけます。サンタさんのそばは出雲十割そば、小麦粉や山芋などのつなぎを使わずにそば粉と水だけで作られるそばです。十割なのに喉越しも良くて香り豊かなそばです。出雲大社に参拝に来ると必ず食べに来るお店です。テレビ東京、出川哲朗の充電させてもらえませんか？で、出川哲朗さんと藤原紀香さんが、出雲大社から稲佐の浜に向かう途中、サンタさんに立ち寄られ、美味しそうに食べていました。越前そばに慣れた私でも美味しくいただけるサンタさんのそばです。今年のそばはじめは出雲十割そばからでした。食後の後は出雲大社の神門通りにあるお土産屋さんを散策して帰りました。最後までご視聴ありがとうございました。